えい、じいちゃんのラップちょっとなんか怖かったし、ラップの時なまってないのに、なんだなな。ほんで俺がボイラロギにおめえはスペシャルカメラの肩になっててそこでおずなわけ。ほんで会長がダーってもうバカウケの。そんで突然のネタ合わせ、もらって嬉しいのはハムの詰め合わせ。調子どう、キノピ、キノピ、ゲット、ウディボーイ。あの、ピノキオです。おう、それは大変失礼いたしました。メン、キノピオはニンテンドーゲームたくさんやりたいウィーケンド。それでね、あの、ビート？ビートもらっちゃってる？え、誰のターン？誰のターン？ちょ待って、まだ話してんだけど、ちょっと話してんだけど。ウディボーイのターンだ。え、誰がピノピオ？僕はピノピオ。マリオと言ってもマリオネットね。どうやら僕に課せられた使命。どうせなら助けたかったな、姫。じいちゃんとコンビで息ハカハカ。じいちゃんは嬉しそうに鼻タカタカ。なまってても笑いの腕はなまってはないか？じゃあ笑いの世界へ、Here we go!つってね。おー、急にブリッコした。どうした？ブリッコした。どうした？でも、あんたのライムめっちゃ良かった。首の横にあるのは肩。でも、正直、じいさんと子供にできるかな？お笑い。じいちゃんと子供。え、それお笑い関係あります？え、もしかして笑いを個体差として見れない人ですか？未だにユーモアを男とか女とかで分ける人ですか？おもろいおもろくないはいろいろあるのに、それをいちいち公の場に行って人の心を傷つけるタイプの人ですか？ああ、地雷踏んだね。あ、ちょ、急用事あったんだ。カルマとラップバトルだった。うそ、ほんとごめーん。